Hi, my name is Hiyori. 皆さんこんにちは。私は文創外語大学国際事務学科の桶谷日和です。私は2019年にここ台湾に来て、今国際事務関連のことと中国語と英語を勉強しています。私は今から台湾に来て自分が実感したことを少しお話ししたいと思います。私は台湾に来てたくさんの台湾の友達とか留学生の違う国の留学生の友達ができて、お互いの文化を共有したりしてることから、すごい自分が今いろんな面でいい刺激をもらってるなって思ったり、すごい自分が成長できる環境にいるなっていうことをすごい実感しています。で、あと授業中とか生活面とかにおいてすごい困ることがたくさんあるんですけど、その時は周りの友達とか国際事務の先生とかが手伝ってくれたり助けてくれたりするから、そのおかげですごい自分は順調な大学生活を送れているなって思います。高尾での生活はご飯もすごく美味しいし、日本の料理もたくさんあるから、すごいいつでも食べに行けるし、高尾の人たちはすごい優しくて、すごいいつも気さくに声をかけてくれたりするので、すごい毎日楽しく暮らせているなって思います。台湾に来て台湾のいいところだけじゃなくて、日本のいいところを新しくまた見つけることができたので、すごいその部分では面白いなと思いながら生活しています。もし国際事務学科で勉強したいなとか興味あるなって思った方は、ぜひ国際事務学科の方に連絡してみてください。 Thank you and ありがとうございます。 CCA